田辺ありがとうございます。対戦ありがとうございます。ちょっとリップがね、そう、よいしょ、こんばんは。劇サイン会ありがとうございました。こんばんは。チェキゲットしてくれた皆さん、届くの楽しみにしていてくださいね。すごい、みんな見に来てくれてありがとう。改めましてチェキありがとうございました。いえいえ、こちらこそ。次はね、お話し会で会えると思うので、いや、みんなと会うので、絶対にね、間もなく19日が間もなくなので、みんな待ってます。まだまだ待っておりますよ。メイクが、メイクがもうさっきから落ちてますわでももう、どうも、まさかの鍵開けのつってつっておじさんですよ。悪いな。あ、携帯が新しくなったので、今日から画像作り再開しますって。おお、12月19日3時間目控えました。あとは決済すればって。うわー、待ってるよ。会社枠になるかな。そうそう、まも枠分はさ、27日までの申し込み、もしくは27日の申し込みまででしか会社枠が開けんけん、待ってます皆さん。えっお、ふふ、あ、そう、ゆみりんさん、ゆみりんさん、ゆみりんさん圧倒的犬顔ですよね。そう、圧倒的犬顔。そう、ラストチャンス、感謝枠にするための。今日はエルガハンお寿司食べました。イエイエイ。そう、え、なんかあんこちゃんとさ、あんこちゃんとゆみりんさんって似てません私はきなこ顔なんですかね、どうなんでしょう。月がめっちゃ光ってる。そう、めっちゃ光ってる。ボンバーマン、リチャさん、デジタルハートありがとうございます。アイノミさん、お疲れありがとう。月影さん、お疲れありがとう。お、7枚目のお話し会の時に背景チェキ飾るね、ありがとう。そう、このチェキさ、これめっちゃ良かったんやけどさ、めっちゃ白飛びしたんよね、この自分のさ表情さ、もうちょっと誰かの元にね行ってほしかったんやけどね、めっちゃ白飛びしとるんや。ケンケンさん、ハートありがとうございます。なんかね、私がね最初にね撮ってた時に、なんかチェキの機械がさ、なんか不調でさ、そう、全部さシルク飛んでるんよ。そう、
そう、捨てるのはもったいないけんさ、持って帰った持って帰った。くださいって、音もしてくれますかって音もしてくれますか。リチャさん、あ、魔法の飲み物ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。今日も美人で安心した。変なリアクション安定好きかも、かも好きかも。ねえ、びっくりした。なんかびっくりしたんやけど、今お猿さんがさ、お猿さんがドラララララってびっくり。でんかかいさんありがとうございます。驚いた、驚いたよ。サイドマックさん可愛い、ありがとう。やっとわかった、わかった、んやっとわかった、わかった。今さっき CM で流れてた。ショールーム今日 STU ホテルフィーチャーデーですよ。皆さんフィーチャーしてくれてますか。そのフィーチャーデーの日でね、チキサイン会だったということで、とてもとても嬉しいです。ちゃまこさん、おさるさんありがとうございます。1週間後にもう2期生。そう、私お家に帰ってさ、携帯開いたらさ、めちゃめちゃさびっくりなさ、びっくりな情報を見てさ、ってなったんよ。あのね、私モーニング娘さんめっちゃ好きなんですよ。そう、モーニング娘さん、女性アイドルの方、そう、ハロープロジェクトの方も好きなんですよね。そうなんですよ。で、そう、私が初めて女性アイドルさんのグッズを買った方が卒業されるらしくて、しかも私の誕生日の次の日にモーニング娘。の佐藤まさきさん、私が初めて女性アイドルさんでこうコンサートとか行ってグッズ買いに行った方なんです。ほんまにみんな、あの推しは推せるときに推しときよ。ほんまに思うよ。なんかね、本当に最近多いですよね、卒業、なんかアイドルさんの卒業ラッシュですよね。いや本当に、なんかもう佐藤まさきさんのなんて言うんだろう、パフォーマンスが、大好きでいつかあんなパフォーマンスしてみたい、できるようになりたいって思ってたの。だからショックです。ピュン、強くいきます。山ちゃん、ペンライトありがとう。山ちゃん、ペンライトありがとう。なんか今絶対すごい顔で固まっとったよね、私。 DD 卒業して単推しになりたいって。 DD だったの？私一筋じゃなかったの？
なんかめっちゃ嬉しい。なっちゃんが卒業した時がオタク卒業って、わーお、すごい、オタク人生をかけてくれてるんですね。まだまだいろんな景色を見ましょう、一緒に。こんばんは。今日は11時まで配信します。あと10年、あと10年、あのアラサーになりますよ。いろいろな景色見せてくれる、もちろんもちろん。なんかすごいあれみたい、なんやろ、え、なんやっけ、アナと雪の女王みたい、え、違う、いや、アナと雪の女王や。山ちゃん、ペンライトありがとう。かわいいペンライト。娘は卒業してしまうので応援することにしました。私楽しみましょうね。私もアイドルライフ全力で楽しもうと思っているので、みんなも一緒に楽しもうじゃないか。そう、ツイートしたんで、よかったら見てください。痛い。いや、ソファーの上でさ、ソファーの上で体育座りしとったらさ、ソファーの上で体育座りしとってさ、体育座りをさ崩そうとしたらさ、あの机の角でスネを打ちました。いや、痛いよ。あはははははは、なっちゃんはそのうちの一人にエントリーしたかもって。エントリーなのね。ツイート、お、可愛かったでしょ、可愛かったですでしょじゃなかった、可愛かったよって、ありがとう。あは来た、ダサって言われた。ダサくないし、ダサくないし、弁慶の泣きどころ打っても泣かなかったし、私最強だし、最強なんですよ私、ごめん、最強だったわ、みんなありがとう。私最強だった。明日が誕生日、おお、楽しみだね、それは。もうすぐじゃん。え、29に台風来てる。そうなの。台風何号？緊急事態宣言解除になったら、ハシビロコを見に行く予定って言ったら、お話し会で感想を話したいかもって、ちょっと、私まだ見たことないからさ、教えてよ、感想。最強よ。最も恐怖と書いて最強なんだって。しんいちさん、ダメもありがとう。台風16号、そんなに、もうそんなか、16とかか。かわいい、ありがとう。見つけがいな、44日ありがとうございます。10月1日にプレゼント解禁になるかなって、どうなんだろう。
だと私は思っている だと思っている。楽しみだな、楽しみだな、うん、あ、ふんさんのファンの方なのね。超辛口と言われてましたがよろしいでしょうか。あまあまでお願いしたいんですけどね。あまあまで辛口ってどう辛口なんじゃ。ちょっと辛口すぎたら悲しんじゃうかもしれない。144日ありがとうございます。どんなプレゼント来るか予想しようって何か欲しい。私ね今ねめっちゃ今欲しいものがあって、そう私ね陽介って陽介っていう靴のブランド知ってますか。そうそこの靴のブランドにハマってて、そう陽介のなんかねめっちゃ可愛いねブーツがあるんよ。それがね欲しいそれを今ね買おうかね買わまうかねめっちゃ悩んどるんよ。ずっとねあのゾゾタウンのねカートに入っとる陽介っていうそうブランドの靴、私陽介の靴めっちゃ好きなんよ。そうめっちゃ悩んでるんよ今これは今私が自分で買おうかなって考えているもの。今一番欲しいのはたくさんのファンの方、なんかそれは欲しいっていう感情ではない、欲しいっていう感情ではないです。ファンの私のことを好きって言ってくれるファンの方が増えてくれたらいいなって思ってる。欲しいとかじゃない。靴のサイズいくつ？23.5 です。23.5 です。好きだってありがとう。そう陽介のそうトップページ見たらめっちゃ華やかな靴出てくるやん。なんかそのね私その陽介の靴の中でもなんかこう派手じゃなくてなんかシンプルな、なんていうの、例えば白だったら白とか黒だったら黒とか茶色だったら茶色とかなんかねそういうね、かわいいんだけどほんまにもう全部かわいいわ、全部かわいいわ。ワイもなっちゃん結構軽口評価やと思います楽しみだ楽しみだ楽しみだ買っちゃえってなんでよ。そう1万円以下なんよそれが。なんか陽介のさ靴の中でもさ結構さお安めのさお安めなんですよそれが。税込みでさ7000円しないの、すごくない。そうシンプルな方が着回しができるんだよね。そう陽介の靴にしては結構お手頃でめっちゃ悩んでるの。ショートブーツなんやけど、やけんさ今購入しようか購入しまうか悩んでるなんかねそう他になんかね購入したいものがね10月上旬に出るから、その時までにどうするか決断する てかさあのさナナさんのニューバランスの CM かっこよすぎ、ニューバランスじゃない
ニューバランス、ニューバランス、ニューバランスのさ CM っていうか、あの ABC マートさんのさあの CM めっちゃかっこよくない？ね、めっちゃかっこよくない？え、あのナナさんのさ、ナナさんのさビジュアルさ半端なくない？なんかいつもさ、ナナさんご本人を見てさ、もう毎回さ、もうナナさんが出てるものを見てさ毎回感動するんじゃけど、 ABC マートのナナさんの CM の時のビジュアルはなんかもう、なんかもういつももうなんて言うんだろう、このレベルの高いナナさんの顔面偏差値のなんて言うんだろう、なんかその先のそう、めっちゃ可愛いよね、あの形、あのニューバランスの形めっちゃ可愛くてね、調べたんよ。ニューバランスの何やったっかな、忘れたよ。なんか数字3桁のやつ、ニューバランス3なんとかみたいなやつ、3、わ絶対ちゃうわ。ニューバランスだね、そう。ニューバランスってこんな形のあるんやと思って、可愛いって思った。そうなんよと思ったらさ、そうナナさんがさこの前さ打ち上げ祭に来ていただけたじゃないですか、ナナさん。その時のリハーサルの時のレッスンシューズめっちゃ可愛かったんですよ。可愛いなって思っとったら、多分このねニューバランスのやつ剥がれとった。あ、これだ、この形だ、ニューバランス327や。めっちゃ形可愛いよね、その可愛いなって思った。結構お高いのでね、こちらはねしっかり悩んで検討ですね。めっちゃ可愛いんです。なんか秋ってねめっちゃね靴がさ、靴に魅力を感じる。なんかもうブーツ集めたくなっちゃう。その中でも今年はもう陽介のブーツが来てますね、私の中で。私の中でブームが来てますね。いやでも本当やったらさ、今日さそのブーツ履きたかったぐらいやもん。いや、ゲットしようと思ってるやつ、あれはかなり万能だと思う。ブーツは保管場所に困りそう、思うじゃん。私のお家結構大きな靴箱があるんですよ。最高だ。まだブーツは熱くないって、熱くないよ。ブーツデビューしたよ。ブーツはね可愛いですよ。秋ですから、暦でも秋。なので、こんばんは。そう、私は背が高くなりたい。あ、今日はありがとう、こちらこそ。そう、陽介の靴めっちゃね厚底っていうか、なんかヒールが高いんですけど、なんかちゃんとつま先までこう一定に厚いので、厚底なのでめっちゃ歩きやすいんよ。陽介の靴ってね、あんなにヒール高くても走れるもん。走れちゃう。そうなんですよ。すごいですよね。そう、こけないように注意。
私厚底でねこけたことはね一回もないんよね。なんかこうさヒールがさカクンってさくぼんどるやつとかにいて一回二回ぐらいこけたことあるけど、階段を正座でスライディングしてしまったことがある。でも一つも怪我せんやったんよもう自分が怖いもん、普通怪我するじゃろうって。うん、シチュエーションなのに全然怪我せんかったそう、何かと無事だったら怖いんよ私本当に。どんな体なんだろうね。じゃあもうすぐ23時になるので配信をね、この辺で終了しようかなって思います。今日はねチキサイン会に配信にありがとうございます。このあとちょっくらあのストラブの方に顔を出そうと思っておりますので、みんなのコメントに返しつつ、来てるコメントにいいねとかしようと思います。壇上読み上げます。13位秋吉さん、12位ジンジンさん、11位ジドクさん、10位カルカンさん、9位シゲさん、8位ケンケンさん、7位リチャさん、6位月影さん、5位山ちゃん、4位イエローフィッシュさん、3位西村さん、2位殿下海さん、そして第1位は高弘マックさんです。ありがとうございます。オンラインお話し会とオンラインサイン会の受付は絶賛受付中です。オンラインお話し会の感謝枠を出すことができる期間が27日までなので、皆さんよかったら12月19日ぜひ感謝枠にしたいと思っているので、お話し会どの日行こうかなって迷ってる日は12月19日によかったら来てください。12月18日もまだまだお待ちしてます。私の誕生日に一番近いお話し会なので、お話し会の日程なので18日も待ってます。ジョージさんアイスありがとう。ああありがとう。みんな壇上が変わったみたいだね。読み上げます。13位カルカンさん、12位シゲさん、11位ケンケンさん、10位月影さん、9位秋吉さん、8位ジョージさん、7位山ちゃん、6位ジトクさん、5位リチャさん、4位西村さん、3位イエローフィッシュさん、2位殿下海さん、そして第1位は高弘マックさんです。ありがとうございます。それでは皆さん今日も配信最後のあっち向いてほいいきますよ。せーの、あっち向いてほい、上待ってまーす。みんなそれでは今日も一日ありがとう。おやすみの挨拶をしましょう。私が親と言ったらみんなすみって言ってください。おやも一日楽しみましょう。おやー、今からストラブに移動します。ストラブのコメント見るよみんなのありがとう。あれボタンが押せないんだけど、あれ？おやー。